それは高校2年の冬、修学旅行先での出来事です。入ってた、あれ絶対2時間入ってた。っていうかちょっと2時間ぐらい私たちはある旅館に宿泊していました。もうやめ旅の楽しさからおしゃべりに夢中になっていた私たち。気がつくとショート時間はとうに過ぎていました。楽しかったね。明日さ、お土産どこで買おうか。何買おうかな、何買おうかな。どうした？うん。行こうか。あれ？リップ置いてきちゃったみたい。じゃあねえな。ごめん、ちょっと行ってくんね。ほんとごめん。早くしろよ。千秋、もう先行くぞ。ねえ、誰か誰か来ないで。いやー